んこんにちは、石木まうです。私はもう20年も誘導瞑想をお教えしています。この番組では皆さんに感情をコントロールする誘導瞑想の仕方を教えしようと思います。皆さんはただこれを聞いて眠るだけ、それだけで十分です。では今日のテーマはこれです。今日の誘導瞑想のテーマはセミナージプシーをやめるです。あなたは今までどんなセミナーで学んできましたか？心理学だけではなく、コミュニケーションの講座や金融、経営などの講座もありますよね。こういうものは数学のように反抗をしたような正解があるわけではないので、自分がどれだけ理解してどれだけ自分で適用するかにかかっていますよね。ですから、いくつかのセミナーで学んだという方が一般的でしょう。もちろん最初から究極のセミナーに出会える人はそうはいないので、いくつか学んでレベルアップしていくのが普通です。でも最初に学んだものをベースにして次のステップに行くわけですから、最初のセミナーが無駄になるわけではありませんよね。ですから多くの人は学んだもののリターンをちゃんと得ているわけです。でもいろいろなセミナーに大金をかけていったけど、ちっとも結果が出ていない人がいますよね。こういう人はどうなっているんでしょうか？本人は良いセミナーに出会えなかったと思っていますが、本当はそうではなくて、自分の傲慢さが原因なんです。傲慢なので、いつも講師に対して、さあ自分を納得させてみろと臨戦態勢なんです。ところでセミナーではなく医者に対してこういう態度をする人たちがいます。これはドクターショッピングと呼ばれていて、この人たちは医者に対して、私は特別なのよ、私を治せるものなら治してみなさいよという思いが心の中に潜んでいるので、どの医者もこの人たちを治せないんです。この人たちは治してもらう立場なのに医者に挑戦しているんですね。これでは病気を治せませんから、最後に困るのは自分です。セミナーも同じで、結局これでは自分の能力やあるいは心を治せませんから、損をするのは自分なんです。ということで今日はこれを直しましょう。いつものように目を閉じて、自分を6歳の子供だと思ってください。そこへ大人の自分がやってきて、あなたに話しかけます。あなたはいつも何かセミナーを探しているよね。これを学びたい、あれの方がいいかも、これを学んだけど大したことはなかった、あれもどうせダメかもしれない。そうやっていつも大金を支払ってあれこれ学んでいるけど、結局満足できなくて何も結果が出せなくて、また次のいいものはないかと探し続けているよね。大人の自分はそれでとても困っているよ。お金も時間も随分と無駄にしたよね。あなたがいろいろ学んでも何も獲得できないのは、学んでいるものの内容のせいじゃないよ。あなたの傲慢さのせいなんだよ。あなたは負けず嫌いで傲慢で、いつも人を判断しようとしているよね。それはもう知ってる。それは分かってた。もっと違うことを教えてよ。そんなの必要じゃない。あなたはいつもこう思っているよね。結局本当には何も学んでいないよね。すぐに結果が出ないのは、ちゃんと聞いていないだけではなくて、忍耐強く言われた通りにしていないだけなのに、理論が間違っていると思って続けない。だから何にも到達できない。人が結果を出している頃にも、あなたは何も結果を手にできないから、余計にこれじゃダメだダメだって思っている。そしてまた別のものを探そうとしているよね。
もっと自分がバカだと知りなさい。頭の中を空っぽにしなさい。人に何かを教えるほどあなたは偉くなんかないよね。なのに教えている人を見下して自分が判断しようとするのはやめなさい。教えている人に敬意を持ちなさい。私はもう分かってる、そんなことは知っていると思っても、何度もいいや私は分かっていないと思いなさい。大したことないというのではなくて、貴重なんだ、それを私は分かっていないんだと思いなさい。あなたはまだまだ理解する能力がないんだと知りなさい。そして傲慢さを捨てて素直に学びなさい。謙虚に学びなさい。そしたらきっとあなたも今まで学んできた理論をちゃんと使えるようになるよ。だから謙虚に学びなさい。素直になりなさい。